たい。壊しちゃった。つまりアキラさんは地球で待っていたバーバラに比べて20歳若いってことですよね。そうですね、20歳若いですよね、うんうん、ってことは考えようによってはその、まあ、20年、アキラさんは20年後の未来に来た。あ、なるほど。30年、地球にいる人は50年。そう、その20年分先の未来の地球にいるってことなんですね。バーバラさんは20歳余計に年を取ってる。普通にその地球で一緒に存在してたら同じだけ 50で年を取って同じ状態ですけど、20光年先に行って帰ってきたら、アキラさんの視点からしたらその地球は未来の地球ってことになるんですね。そうですね、20年分未来ってことです。ってことはまあ実際タイムマシンって言いますか、時間が移動してるからタイムマシンですよね。分かります。皆さんついてきてますか、うん、ついてきてますか。そうそうそう、そういうことですよね。これはあの相対論で、皆さんご存知相対論の効果なんですけど、うんうん、あのロケットで行って帰るときに加速と減速をしていると、うんうんうん、ね、加速して地球から飛び立って20光年彼方で行って帰るわけですから、うん、減速してブレーキかけてまた加速するって、はい、で地球に着くときにまた減速すると、うんうん、加速減速の影響でこういうふうに時間がちょっと時間軸が、ね、移動するというかタイムマシン的な効果になっちゃうってことなんですね。加速減速がないとタイムマシンの効果は起こらないですか。そうですね、加速減速が重要ですね、うんうん、加速減速が重要です、はい、皆さん、はい、でじゃあもうちょっと身近な例に行きましょう、はい、分かりやすい、もっとなんか想像できる、はい、イメージできるもので先生、ロケットはなかなか乗せる、みんな乗ったことないと思いますはい、これ出ました。これは何でしょう先生、何やってるんでしょう。はい、ちなみにこのね、後ろのあのなんかヘルメットかぶってるのは先生です。そうですね、はい、私です。はい、趣味でこんなことやってます。はい、何でしょう。これはスカイダイビングですね。はい、スカイダイビングのインスタ